はい、皆さんこんにちは、しまうまです。ただいま江ノ島に来ております。自撮り棒持ってきてないんで GoPro 手持ちでございます。今ね、江ノ島でバイクを止めたら、ナイスガイな方に声かけていただいて、IRC のねステッカーをお渡しさせていただきました。楽しいひとときありがとうございます、ね、ずっと四輪に乗られたり、まあ、若い時バイク、ね、乗ってらっしゃって、1年前2年前ぐらいなのかな、ちょっと詳しく聞きませんでしたけど、リターンされたということでね、株から始まってグロムに今乗ってらっしゃいました。ちょっと鳴らすツーリングですね。この後、まあ、グロムしばらく乗って ZX25R がね買いたいと、はい、おっしゃられてました。素晴らしいですね。もうね、江ノ島のヨットハーバー暑い、ジャケット着たままですからね。ここまで入ってくるのも久しぶりですね。外部マイクもつけてないんで手持ちで撮影してますんで声が入ってるかどうかわからないですが、前はねよくここにコーヒーとサンドイッチ買ってね、ここでのんびりしてたことも結構一時期ありましたね。もうね気持ちいいっすよ。見渡してなんていうんですかね、この潮だまりをわざと作ってるんですかね、うん、いやいいな、久しぶりに来ましたよ、ここ。あんまりね動画でもここまで入ってきてる方、いらっしゃらないかな、うん、ここねいいとこなんで、もしよろしければ江ノ島ツーリングのね時にでも立ち寄っていただければなと思います。いやマスクしてる、いいかマスク、誰もいないから息苦しいっすよね、汗かいちゃうしね。よし、なんかどっかで見た光景。大丈夫、これ大丈夫、これ大丈夫、これ GoPro 落とすとね蓋つけてないからアウトだよね。お、危ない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 、落ちろって言ったのは誰ですか。よし、まあ、たまにはこういうモートブログもいいでしょう。めちゃくちゃ暑くて今大汗かいてますけど、あ、なんか小魚いますよ、小魚、なんだろうあれ、シラス、シラスがいる、シラス、シラスじゃねえか、なんだろうなあれ、魚いますね結構。ゴプロじゃ映んないと思うんですけどね。お、リンギーって言うんでしたっけ、かっこいいな、気持ちいいだろうな。おお、おお、
かっこいい。一日眺めてられますよね、こんなのね、うん、はい、ということでですね、まああまり長くなってもあれなんで、久しぶりにブラッド、久しぶりじゃないか、江ノ島までね、パトロールに来て、ちょっと埠頭っていうの、こういうの突端、ヨットハーバーまでね、中を歩いてみましたという動画です。はい、最後までご視聴いただきましてありがとうございます。よろしければね、また遊びに来ていただければ嬉しいです。それでは。